でございます。宮田です。いや今日はね、茨城県じゃないわ、どこやったっけ千葉県の袖ヶ浦市、今荷物を下ろして、ほんでまた荷物積んでもうて、今からね茨城県の上須へね向かって走っていきたいと思います。本日もよろしくお願いいたします。はい、ここはね千葉県のね国道16号線をね走っています。そして今からね、これ297ね、これ右にね曲がります。よっ、これね右折2車線あるんですけど、トレーラーやからね一応外側に行っておきます。はい、このね、あの卸し終わって次空パレって言うたらいいんですかね、空のパレットと空のなんか巾着袋的な感じのものを積んでですね行くんですけど、まあ、もちろん空なんで中身入ってないんでめっちゃ軽いんですよね。だから足、トレーラーのタイヤ空中に浮いてる状態なんですね、リフトアクスルが、うん、だからちょっとねあのホイールベースが長くなるんでね、ちょっと外側から曲がっていきたいと思います。でここはね有名なところで、左手にねエネオスの太陽のガソリンスタンドで、右手反対側に宇佐美があります、ね、で、今日はね市原、矢印出ましたね、よいしょ、おガッタガタやなここ、わっとやっぱトレーラーとかが曲がるからやろな、ガッタガタやなここ、よいしょ、ガッタンゴットになってるのは電車のようやわ、よいしょ、ね、これね国道297ずっと上上がっていったらね市原インターありますんで、その市原インターからね、乗っかっていきます。いやなんか俺この辺来るのめっちゃ久しぶりやな、もうねこの辺右とか左とか行ってね、いろんな積み込み先あるんですけど、この辺もようくるくる回ったな、ここはいろいろ回ったな、そうね、市原とか姉崎とか袖ヶ浦とかね、なんかもうその辺なんかいっぱい積み込み先があるんで、そうそう何箇所回ったかなっていうぐらい、もう十何箇所、20はないかもしれんけど十何箇所は回ってると思うねんな、うん、が行ったことあるわっていうとこいっぱいありますね。冷蔵庫飲んだ4度でなんか中途半端やな、飲み物は結構要素、水とか入ってる感じだな、この時間帯まだね、ここ、こっち向き今ガラガラでしょ、なんでかなと思ったら、今8時5分なんですよ、まさかの。どういうことか分かりますか皆さん、普通は8時とか8時半から荷下ろしがあるんですけど、今日行ったところはね、荷物下ろして積んでもらったところはですね、まあ、その絶対じゃないんですけど、そのリフトマンさんがその早く来た場合はもう7時前ぐらいになんか声かけてくれて、7時ぐらいから降ろしてもらったりとか、でも絶対じゃないって言ってたんで、そうリフトマンさんが早く出勤してきた時だけコンコンって叩いてくれて、一番前並んでたら起こしてくれて、ほんでやりましょうかってなって、もう降ろすんすかみたいな、めっちゃ早っと思って、もう慌ててもうカーテン開けて、で靴下も履いてなかったから靴下履いて、でヘルメットかぶって受付行って、うん、バタついてましたね、うん、でもね7時からやって降ろして、ほんでそのままその場所で積んでもらうから7時30分、そう、まあ7時ぐらいから降ろし始めて積んでもうて30分かな大体、うん、7時半にはあのその降ろし済み終わりましたね。で今8時5分か、おいい感じですね、全国のトラックの一般貨物を積んでる人たちはだいたい8時から8時半からね、あの受付開始が多いんですよね、うん、だから8時なったら事務所が来て8時半から受付開始で荷卸しやって、卸し終わったら9時とかやから1時間ぐらい早く釣れてるから、空いてるからめっちゃラッキーみたいな感じなんですね、うん、まあね高速乗ったら、まあ、通勤ラッシュにはまるかもしれませんけど、ね、どうでしょうかね、向き的に、そうそう東京に向かうわけではないからね、
東京に向かうんやったら都内に向かうのは混みますけど、あの茨城県上津の潮来のね、東関東道の終着駅にね、行くんで、僕がよく行くとこです。あの、ワニ川とか言うてるとこですよ。ね、今日も行ってみましょう。それでは、レッチュラー、ゴーさあ、ちょっと冷えた、カフェオレ。これ美味しいんですよね、あの、コクの深みカフェオレってやつね。めっちゃ冷えてるけど、これ。甘くて美味しいですね。もうハンドルも赤いけど、僕のあのトレーラージャパンのこのね服も赤いっていうね、赤赤してますね。びっくりしょ。そう、ここ大雨とか降った時ね、冠水って書いてるけど、この先大雨時冠水注意ってなってるから、この間静岡でね通行止めになったあの大雨、とかあのぐらいの雨量が降ったらここやばいでしょうね。冠水するでしょうね。水の中走るみたいな感じなんですかね。ね、よっこいしょ。やっぱこの辺さっきも宇佐美ありましたけど、この市原インター向かうところもね、これ左から宇佐美あるんですよね。宇佐美多いですよね、この辺ね。宇佐美ですね、宇佐美。僕あのトラックに今ウサピー乗ってますけどね、はい、でしょ。めちゃくちゃ多いトラック、もうちょっとで乗り口ですね。はい、ここから乗っていきます。よいしょ。うわー、よいしょ。これね、分岐左に行きたいんですけどね、もう左に車はさ、反対車線がいっぱい左か後ろか来てるからさ、ここで左指示器出さなあかんのよ。このパターンあんま好きじゃないよな。料金所越えて左寄らなあかんのよな。車来てる。よいしょ。よくしょ。右行ったらあのアクアラインの方に行っちゃうからね。とりあえずね、左にこれね、バーって行ってね、宮野木ジャンクションっていうね、宮田んじゃないけど、宮野木ジャンクションっていうジャンクションがあって、そこ東関東道と交わってるんで、そこをね、左にそれでくるっと右にそれでね、あの、潮来、東関東道の終着駅にね、向かって走っていきたいと思います。さあ、行くで行くで、今日も行くで。しゃあ、元気よく行こう、元気よく行こう。よっしゃあ、行くで。ふるら、ふるら、ふら。東関東道終着駅、駅ではないけどね、潮来に到着いたしました。よいしょ。でね、神栖市の方にね行きたいと思います。よっこいしょ。神栖市へやってきましたよ、宮田。よいしょ。またワニ川渡るね。もうここ来たらもうね、もうワニ川っていうイメージですね、僕の中では。もうね、はじめワニいてるみたいな感じでね、 YouTube 撮ってたからね、ワニいてないとは思うけど、いてたら怖いけどね、逆にね。お世話の車入れてくれた、ありがとう。いや、ほんまにここいつ来てものどかでいいですよね。そんなになんか渋滞してるっていうイメージもないしね、いいですね。いや、稲がいっぱいありますね、あのお米、今なんかあれですね、世間あのお米がね結構あの不足してる事態がね続いてて、そうなんですよね。売り場にお米があんまり並んでないっていうね、世間は結構騒がれてますが、そうなんですよね。え、お米大好き、みやたん。ご飯めっちゃ食べるから、お米は大切ですよね、本当に。さあ、コーヒー飲もうかなと思ったら、信号青なるんかいって。ああ、信号青なるんかい。ぐしょー。今、反対車線、ロールスロイス通ったな。びっくりした。さあ、ワニ川。今日は
はワニいてますかね。いてないですかね。よっこいしょ。じゃあね、これ鹿島港の方に向かってね、256を左折していきます。あー、僕信号捕まったな。よいしょよいしょよいしょ。ふわーうわー、なにわナンバーです。お邪魔してます。大阪から来ました、宮田です。さあ、このスーパーホテルっていうところね、ここを左折していきます。めちゃめちゃ分かりやすい目印でしょ。この黄色でね、天然温泉スーパーホテルってめっちゃ書いてんやけど ね。何もいてないのに反応するっていうね。右足、左足、OK。なんかあのシエンタが車乗ってるね、あのお母さん2人組かな、がなんかあれですね、めっちゃ会釈してたから、あ、視聴者さんなんかなと思って、一応僕気づいたんで、あのピッて右下に手上げときました。嬉しいですね、あのお母さんがね、今こう左折して曲がってきた、こう右下におったこうシエンタシルバーの車で、まあ、助手席の方は女性か男性かちょっとわからなかったんですけど、運転席の方がね、上見上げてね、ニット帽をかぶってはりましたけどね、こうやって会釈して、えっと思って、もう一回見たら、もう一回会釈をしてたから、あ、視聴者さんやと思って、ほんで、こう、パパってこう、右下にね、手振ってた感じですけどね。はい、さあ、ここ次ね、右折していくんですけどね、よいしょ。たまには外カメじゃなくて、インカメで右折してるところ、インカメで行きましょうか、ね、僕の 顔でも見といてください、はい、いらんと思うけどね、はい、よっしゃ、右よし左よし歩行者よし、 OK、 よいしょよいしょね、てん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 、踏切です、はい、踏切一旦停止、よし、 OK、 よいしょよいしょ、うわ、ガッタガタ、うわ、めっちゃ横揺れするな、これ。あそこ電車走るんかな、貨物電車とかかな、電車通ってるのあんま見たことないけどな。これ右側は地方市場、卸売市場なんか、ねえ、ねえ、あとまた左側の中国木材のところですね、大きいね、木とかいっぱい置いてるところですね。さあ、てと荷下ろし行くか、ねえ、よっこいしょよっこいしょ、うん、わ、すごいな、これ左、これ全部木やもんね、すごい、なんかパッと見たから レンガっていうか、そのレンガの家みたいになってる、すごい、めっちゃ綺麗に揃ってる、いやー、すごいな。もうそろそろ荷下ろし場付近到着ですかね。さあ、じゃあちょっとちゃちゃっと下ろしてきます。よし、右足左足、オッケー、よっこいしょ。よいしょ。この辺はもう工業団地みたいな感じでね、もういろんな荷下ろし先があるからね、はい、それではまた後ほど。
はい、メガネアタック。はい、荷下ろし終わりました。久しぶりやねって言われて、止める場所多分空やから右やろなと思ったんやけど、荷物やったら左なんですけど、右側に止めようかな、左側に止めようかな、多分右やろなとか思ってたんやけど、ほんなら多分荷物を下ろす、身入ってんの下ろすと思ったんでしょうね。もう忘れちゃったって、久々に来たらもう忘れちゃったとか言われて、宮田って言われて、いや違うんですよ、今日身入りじゃなくて空なんすよみたいな、あ空みたいな、あほんならこっちつけてみたいな感じで、そんな感じでね。でリフトマンさんに、僕もチャンネル登録者の一人なんだけどねって、宮田ステッカーないみたいな感じで言われてね。横浜のイベントでステッカー全部終わって、ほんでデザインを今考えてて、こういう感じにしたいなっていうのはある程度こうピックアップして、その次のステッカー形だったりデザインだったりもうゴロッと変わるんで、次のステッカーはもうできたらもうすぐに、いただきたいということで、もうぜひぜひみたいな、はい、次来た時はねステッカーが出来上がってたらいいなっていうところで、いろんなところでね、あの宮田ステッカー宮田ステッカーってみんな言うてくれるんでね、もう大好評で、もういつもね作ってもね、もう300枚とか400枚とかすぐにね、あのステッカーなくなっちゃうんですよね。ほんまに早い、そうなんですよね。そうです、まあね、あの本当にステッカー以外、まあ、皆さんね、いつもね、見てくださったり、チャンネル登録してくださったり、まあ、他のね、お友達とか会社の人とかにね、みんなで見てるよみたいな、家族みんなで見てるよとか、みんなに広めていただいて、本当に感謝しています。ありがとうございます。YouTube と X を通じてね、今後ね、出来上がり次第、発表いたしますので、皆さん、ゲットしてください。はい。まだそんなすぐにはできないですけどね、まだ今、企画段階なんでね。はい、それではね、僕ね埼玉県にね今からまた積み込みに向かいますよ。よいしょ、ちょうど信号止まったからコーヒー飲もう。